ズハンパフヨペディルム、ローウィーパフヨペディルム、ロウはパフヨペディルム属の卵化植物。側下弁の細長い花を一つの茎に複数付ける。葉は5から6枚付け、千浄舌型で緑色、長さ30から40センチメートル。花期は春から初夏。花茎は直立するか、斜めに伸び上がり、長さは60から70センチメートルにも達する。花は、 家系の上部に5から6個を生じ、すべてがほぼ同時に開花する。花は、径が11から16センチメートル。背角片は、卵形で基部の円は後ろに強く反り返る。色は、黄緑色の地に、基部から上に向けて、脳褐色が入る。側下辺はサジ型で左右斜め下方に伸び、黄緑色で褐色の荒い斑紋が入り、先端付近は、スミレ桃色になっている。 新弁は袋状で太は外に向き、基部の両側は耳状の突起になっている。新弁は全体に農か地紫色。カリ仮ズイの先端中央は突出する。種小名は本種の発見者でもある。イギリス人の植物採集家、ヒューローにちなむ。ボルネオ、スマトラ、ジャワからマレー半島に分布する。本属は基本的には地上生のものであるが、本種は 例外的に着生である。ハイナルディアヌム・ P ・ヘイナルド・アヤナムは、フィリピンのルソン島に産し、本種によく似ている。この種では、セガクヘンに、褐色の荒い反紋が出る。またこの種では、カリオスシベの先端がくぼんでいる。ヨランとして栽培される。以下、種として、カラサー監修、P452 園芸植物大図鑑、P2894 園芸植物大図鑑。 P2894 四かは P252 ありがとうございます。